どうも、こんにちは。ザワチャンネルです。いやー、ほんとね、今日朝起きてぶっ飛ばれた人多いと思うんですけれども、埼玉県庁川内優輝選手が日本人としては瀬古さん以来31年ぶりのボストンマラソン優勝だー。いや、ほんとに川内選手おめでとうございます。いや、これはね、もう快挙。まあ、去年はね、大迫傑選手が、3位ということでね、かなり日本を、いや、世界をね、ざわつかせましたけれども、今回の川内優輝選手のこの優勝、異常ですよ。本当にね、かなり今回のボストンマラソン、厳しい条件下で行われたみたいなんですけれども、同じくね、こちらボストンマラソンに参加されました森橋寛介選手、こちらのツイッターを参考にいたしますと、気温3度、豪雨、風速10メートル、ひたすら向かい風、まっすぐ走れない、全身痙攣、下呼吸気味で意識も曖昧と、もうとんでもないね、条件下で、川内優輝選手、優勝してますんで、いや、本当にもう、このレースですね、もう2時間4分台のベストを持ってるタラミートトラ選手とか、このボストンをね、2回勝ってるブレイキング2でもおなじみのレリサ・デシサ選手とか、2016年のね、このボストンマラソン優勝してるレミ・ベルハノ選手とかね、いるんですよ。そして、昨年2位のゲーレン・ラップ選手、そしてディフェンディングチャンピオン、去年のね、世界陸上ロンドン大会のマラソンで金メダルを獲得しているジェフリー・キルイ選手、いるんですけれども、このキルイ選手以外はみんな DNF なんですよね。もう完走すらできなかったと。この辺りがね、いかに速さではなく強さがね、求められる大会だったんじゃないかなと、痛感しております。最後ね、追い抜かれてね、2位になってしまった去年のね、チャンピオン、ジェフリー・キルイ選手、35キロ地点ではね、川内選手と1分30秒の差があったんですよ。にもかかわらず、最後の 2.195 キロで大逆転と。これだけね、タイム差もついてますんで、もういかに川内優輝選手がラストの 2.195 キロをまくり上げたかということがね、伺い知れるんじゃないかなと思っております。去年のね、世界陸上ロンドン、マラソンでもね、入賞はね、わずかの差でできませんでしたけれども、ラストの 2.195 キロは参加選手の中で最速のタイムで走っていたと。そして8位に入ったダニエル・ワンジルを3秒差までね、追い詰めるというね、粘り強さ。もうこの辺りがね、本当川内優輝選手の真骨頂。このボストンマラソンでね、十分、発揮できたんじゃないかなと、思っております。いや、もう最後ね、表彰台に上がって、君が代が流れて、日の丸がね、ガー上がっていく時のね、川内優輝選手の表情ですよね。もう何とも言えない、もう感慨深いものがね、ありましたよね。本当に、川内優輝選手、ボストンマラソン優勝、おめでとうございます。いや、マジでね、この日本マラソン界、先日のね、東京マラソンもそうですし、琵琶湖毎日マラソンもそうですし、そしてこちらのボストンマラソンと、もう波来てるんでね、この波に乗っかってね、さらなる新勢力、こちらが世界をざわつかせてることを僕は期待してます。皆さん、大注目でいきましょう。ザワチャンネルでした。森橋選手はね、気温3度って書いてますけれども、多分体感温度はね、やっぱ雨も降ってたんで、まだね、ほんと氷点下ぐらいのね、感じだったんじゃないかなと思うんですよね。他の選手はね、うえぇ、こんな状況でマラソンやんのかよっていう感じはあると思うんですけれども、川内選手は今年の元旦にね、マーシュフィールドマラソンでね、氷点下17度の中、タブ20やってますからね。このあたりね、どんなね、条件下でもサブ20出けちゃいますよという、川内優輝選手の強さがね、光ったんじゃないかなと思います。いや、ほんとこれは、もうすごい、すごいですね。